アルファーズ XG 大好き夫婦スローチューンです。 XG がアメリカの超人気番組ザ・ボイスに出演する件、当然ですがアメリカのアルファーズたちもかなり驚いています。どうして XG がこれほど大きな番組に出演できるのか、レディットで考察が盛り上がっていました。そこで見えてきたのは、着々と進められてきた ABEX と XG のアメリカ戦略です。私自身もかなり勉強になりましたので、レディットの投稿を読み上げてご紹介いたします。彼らがザ・ボイスに出演するなんて驚いたのは私だけでしょうか。彼らにそんなコネクションがあるとは知りませんでしたし、ましてや招待に値するほどのアメリカ市場での知名度があるとは知りませんでした。例えばキャッツアイなら、どこにでもいるから驚きはしないでしょう。でも、XG の記事を読んで、誰かが何かを仕掛けているのかと思いました。インターネット上の動画や記事を数本見ただけで、アメリカのメディアでプロモーションを一切していないからかもしれません。だから、ザ・ボイスのフィナーレで彼らがパフォーマンスするのを見るのは、まるで最後のステージに飛び込んでいるようで、現実味がほとんどありません。何百万人もの視聴者が集まるこんなイベントよりすごいものがあるだろうか。グラミー賞、スーパーボール、サイモンはせめてトークショーに出演して盛り上げればよかったのに、MTV VMA とビルボードミュージックアワードを合わせたよりも視聴者数が増えるだろうね。笑い。彼らがこれほど大規模にアメリカのメディアに露出するのはこれが初めてだ。アルバムのプロモーションの一環であることは明らかなので、他にどんな予定があるのか気になって仕方がない。この番組はこれから起こる多くの出来事の一つに過ぎないに違いありません。ニュースを見たときは少しショックを受けました。おそらく興奮も大きかったのでしょう。確かに10人から100人になったような気がしました。しかし ABEX は以前から関係を構築しており、成果が出始めています。他のスレッドに投稿した情報もいくつか共有します。ABEX USA は音楽出版マネジメント会社であるエステンエンターテインメントの株式を取得し、その後完全子会社化しました。エステンとロックネーションはクリエイティブパートナーシップを結んでいます。ABEX USA がエステンを買収し、ABEX ミュージックグループとなりました。この契約は双方にとって有益なものであり、エステン、ロックネーションのアーティストは日本へのアクセスが容易になり、またその逆も同様です。おそらく、ラプソディとのコラボはこうやって実現したのだろうと思います。ラプソディはロックネーションと契約しています。XG は知名度こそ低いものの、ライブパフォーマーとしての評判を着実に築き上げており、フェスサーキットやこちらへのツアーを含めると1年以上のツアー実績があるため、知る人ぞ知る存在かもしれません。例えば、中国で行われた前回のフェスはライブネーションが主催、運営したため、XG は彼らの注目を集めています。また、XG は現在、オーリエルカンパニーという新しいコミュニケーション&エンターテイメント、コンサルタント会社と提携しているようです。同社はクライアントに素晴らしい実績を誇ります。メンバーがメットガラに出席したり、最近はタイニーデスクに出演したりしたセブンティーンとも提携しています。もし XG がそのようなことをしてくれたら、まさに夢のようです。リサーチしてくれてありがとう。メットガラが終わった今、XG がどうしても必要なので、この機会を逃すのはもったいないです。ふと思ったんだけど、彼らはちょっとしたイースターエッグが大好きなグループだからね。この新しいプロモーションの取り決めから、招待状はもう準備されていて、からがヒントになっているのかな。曲の中でメットガラの名前が出るなんて、すごく具体的だね。この説には賛成です。全員じゃなくても、少なくともハーベイはルーンも着るだろうって、すごく想像できます。MV の衣装には、ほぼ全員なら、ルーンのアイテムを少なくとも一つは着ていると思います。正直、最近のコラボを考えると、シャネルのような他のデザイナーが樹輪を起用する可能性もありますね。コーチともコラボしたことがあると思います。もし7人全員、あるいは数人でも辞めたら、どんなデザイナーが彼女たちの衣装を担当するのか、すごく興味があります。名前は忘れましたが、最近アメリカでのプロモーションに特化した会社と契約したようです。今後、このような展開がもっと増えることを期待しています。オーディエルカンパニーとコラボしてるみたいですね。多分、あなたがおっしゃっているのはオーディエルカンパニーのことですよね。あと、タイニーデスクにセブンティーンが入ったばかりです。XG がやってくれたらいいなとずっと思ってたので。そうです。それです。コメントを見ると ABEX、US の力を入れているようですね。アメリカでのプロモーションがもっと増えることを期待しています。彼らは HITC、ヘッドインザクラウズフェスティバルやこちらなどのライブプロモーションや、スターのために AEG、暗出エンターテイメントグループと契約しているが、テレビ出演のためのプロモーショングループについては知らない。彼らがアメリカ向けのプロモーション会社と契約したって、どうして知ってるの？多くの人が自分の好きな芸術媒体に関する業界情報をフォローしています。例えば、ハリウッドに関する情報を見れば一目瞭然です。嬉しい驚きです。ザ・ボイスのような番組の前に、ジェニファー、ハドソン・ケリー、クラクソンを起用するだろうと思っていました。私の夢はこれが SNL、サタデーナイトライブにつながることです。彼らの人気はただひたすら待ち伏せしているだけ、というのが私の意見です。とにかく、
ジージーがあんな風にラップして歌えるってことをみんなに知ってもらいたいんです。笑い。全米のスクリーンで彼らが見られるのが待ちきれません。きっと、これからたくさんの新しい AR が誕生するでしょう。これが彼らのアメリカでのテレビデビューとなります。彼らはアメリカで徐々に注目を集めており、とても楽しみです。彼らは各地域でのビルボード200入りを目指しているので、このようなプロモーションを代理店に依頼するのは理にかなっています。オーリエルカンパニーは、ザ・ボイスのインスタグラム投稿をストーリーでリポストし、AXG に言及したことから、彼らが雇ったと思われるコミュニケーション会社です。また、タイニーデスクに出演したばかりのセブンティーンの投稿も掲載されています。近いうちに同じような記事が出てくることを期待しています。私のような無知なミレニアル世代の年配者が彼らのことを知っているのなら、彼らはこの字で台頭しているに違いない。私も驚きましたが、よく考えてみるとそれほど驚くことではありません。現時点では、アメリカ人の多くが彼らのことを知っているとは思わなかったが、一度知ってしまうと、彼らの素晴らしさにゲームオーバーになってしまうことも知っている。つまり、XG の世界に影響力を持つアメリカのファンが今、十分にいるから、こういうイベントに招待されるのかもしれない。どうなるかは誰にもわからない。アルファの中には AVEXUSA の存在を知らない人もいるのかな。驚きましたが、女の子たちとサイモンは大成功するか失敗するかのどちらかで、今回のことはまさにその通りだと思いました。コーチェラがどれほど成功するか確信が持てなかったのを覚えていますが、XG は彼らを魅了しました。トークショーに出る方が懸命に思えるかもしれませんが、そういった番組は必ずしも彼らの主な視聴者層に届くわけではありません。また、トークショーの司会者は、特に外国人アーティストに対して意地悪になることがあるため、ザ・ボイスに出演してパフォーマンスで語らせるのは素晴らしいアイデアです。人々は良い音楽を求めて番組を見ているので、XG を聞いて、ひょっとするとアルファになる可能性が高くなるでしょう。とにかく、私が言いたいのは、これは計算されたリスクであり、私が見た限りでは、試してみたほとんどの米国のリスナーが最終的に彼らを好きになるので、おそらく報われるだろうということです。APEX はそれほど大きな会社ではないという話を何度か耳にしましたが、全くの間違いです。APEX はアメリカにも支社を持つ巨大企業です。ちなみに APEX の元取締役は現在 J-POP を世界に広めるために設立された新しい団体、SEPA 一般社団法人カルチャー&エンターテインメント産業振興会の代表を務めています。ケリー、クラクソンの視聴者数は1日あたり120万人です。グッド、モーニング、アメリカの平均視聴者数は280万人です。ザ・ボイスは一日総トータル475万人です。これを上回る視聴率を誇るのは AGT、アメリカズゴットタレントのみで、視聴者数は590万人に達し、これはルセラフィムにとって大きな成果でした。XG はラジオ番組へのインタビューもいくつか言っています。最終回だから、視聴率は 4.75 以上になるだろう。当日のライブ配信だけで、ソーシャルメディアや YouTube からの視聴も入る。